えないエゴな人ですが、同じケチでも後世のことを考えるエコな人もいますね。粋ですね。まずはできることから始めましょう。ストップ温暖化、民放連です。ヘッバンガーズクラブ FM 愛知をお聞きの皆さん、こんばんは。自転車のペダルになりたいです。アウトレジの竹志也です。はい、ベロアルの彩香とアースラです。メタラーによるメタラーノンメタラーのためのメタルピースを掲げる土曜日には超絶ウルトラ爆音メタル専門 FM 愛知史上最強最高の高音質、涙あり笑いあり音楽専門ラジオ番組、ヘッドバンガーズクラブスタートです。ピンポンなったよ今。ピンポン全部ちゃんと言えた。顔赤いね。一気にって言われてたんでね。はい、素晴らしい。じゃあもうタケさん、タケさんとね、毎回ここで言うねやつがね、ぶっ飛びすぎもうね、どういうことですか。あのね、2年ぐらい前から、はい、それまでは全然違ったんだけど、はい、自転車に乗ってる女性がすごい好きになっちゃって。あー、まあ、いなくはないですね。まあ、おばさんはダメですよ。若い女性に言って。じゃあ、乗ってなくていいでしょ。申し訳ないけど、申し訳ないけど、自転車乗ってる若い女性を、はい、こう、ついてきたくなるぐらい、はい、こう見とれちゃう自転車乗ってる女性を。なんで一番好きなのは、はい、スポーティーなこう見かけがね、綺麗、はい、な女性がスポーティーな自転車を乗ってるのが一番好き。なんか山攻めそうな感じ、かっこいいやつね。マウンテンバイク的な、うん、とか大きい車輪のね、こうちょっと前傾姿勢になるような、それが一番好き。ママチャリではないと、ね、はい、ママチャリで。でもママチャリでも、うん、綺麗な女性がママチャリを乗ってるとちょっとギャップが好き。ああ、なるほど。だからなるほど、ね、じゃあお坊さんがさ、スクーター乗ってるのがあれギャップ。いや、そういうことだ。そういうこと。なんか感じになるじゃん。ギャップだろ、それは。まあでも、まあ、そう思う人がいるのと同じで、俺は綺麗な女性がママチャリ乗ってるとギャップで、あんな綺麗な人がママチャリと思って、うん、でも好きになる。好きになっちゃうね。なる。しかもカゴに買い物したネギとかが入ってたら余計好きになります。あ、綺麗な人、綺麗な人が。あ、なるね。家帰ってちょっとそれ何共感して。あとすごい好きなのが、はい、ヒールを履いてる人が自転車乗ってて、はいはい、ペダルあるでしょ。わかる。カッコンってやりますもんね。ヒールの部分とこの、ああ、そのペダルの空いてる部分が挟まっちゃってるってことですか。あの、こうヒールのこうやって挟んで挟んで、ね、挟んでこぐ方、そうそう、あ、そうだね。そこを見ると、はい、俺挟まれてみたいな。どんな性癖ですか。変態だ。もう、まあ、あの、まあ癖っていうよりも、はい、そのギャップね。要はいや、分かります。ヒール履いてる靴なのに、ヒール履いてるくせにチャリコ乗ってるよっていう、そういうこと。分かる分かる。なんで分かっちゃうんだ。分かるよ。同じ趣味、いろんなところに皆さん性癖を持ってる、ね、これ30分喋れるよ。メタルの番組です。さあ行きましょう。もう、はい、日付変わって2月ですよ、はい、もうこの2月一発目のメタルコント。2月のじゃあメタルコントの一発目お願いします。はい、行きます。いきます。メタルコント、メタル電気屋さん。いやー、一人暮らし始めるから電気屋さんに来たけど、なかなか決めれないなー。いえ、メタル電気屋よく来たな。どうした。いや、店員や態度悪。まあいいや、あの、一人暮らしするんで家電探してるんです。あ、だったら案内してやるよ。もう鼻につくな。もうでも分かんないからお願いします。これ絶対いるだろ、洗濯機。ああ、まあこれな、ドラムの回転数がやべえから。おお、じゃあこれでお願いします。やっぱドラムは回さねえとな。今ならキャンペーンでモトリークルートミーリー人形かルナシーの深夜人形つくけど、どっちがいい。いや、洗濯機だけでいいです、それは。じゃあ次はテレビだな。はい、最新プラズマ液晶テレビ。ああ、やっぱ画像綺麗ですか。いや、もう綺麗すぎてチカチカするぜ。え、プリアピズムの PV みたいな。いや、わかんないです。いや、チカチカすんならやめます。じゃあ次扇風機。ああ、いや、フリですけど。もうこれ首振りがすごいから。まあ首振りはあった方がいいですけど。もう縦にブンブン振るから。じゃあいらないです。じゃあストーブ。あ、もう冬なんでストーブとかないんですか。あ、ストーブうるさい。そんなストーブなんかなくて、メタル聞いて熱くなっとけ、お前みたいなもんは。いや、もう帰る。どうもありがとうございました。最後何の音、何の音。出陣ですか、ホーミー。何やっておりますね。何の
高い何かなっておりますね。なんか周波数がなっておりますね。ホラガイの音。ホラガイの音。良くも悪くも分からないということですね。まあよく分からないですね。だからそこにあったから押したいや。いや俺はね、はい、だんだんこう良くなってきてるぞ。最後こちらやりましたね。いや俺はね好きです。ありがとうございます、うん、知識がだんだんこう入ってきてる感じがね、いろいろ散りばめてみました、うん、そう素晴らしい、はい、ありがとうございます。はい、さあでは次、今夜も爆裂激熱スラッシングメタルな楽曲をお届けしていきますということで、はい、1曲目は番組ディレクター激推しの日本人バンドバッドケイブ、先日21日にアルバムグレートセンターマウンテントレンドキル EP をリリースしました。極悪強音サウンドで脳天突き破る作品だそうです。さあその EP の中から1曲聴いていただきましょう。バッドケイブで心を突きる。アルバムタイトルはあるバンドの作品がモチーフ、まあパンテラっていうね有名なバンド、はい、多分まあ彼らもバッドケイブの皆さんもパンテラ大好きなんだと思うんだけども、まあパンテラの方はグレートサザントレンドキル、まあサザンは南の方っていうので、はい、まあパンテラっていうバンドはアメリカの南部のね、はい、方の出身で、メタルはまあ反対側、トレンドの反対側で、なので私たちはアンチポップミュージックみたいな意味で流行なんで、そうそういうことですね。多分まあバッドケイブの皆さんは、はい、パンテラが大好きだと。なるほど。ということだと思います。ところで、はい、はい、お二人に来たかった。はい。いやさっきあのコントやったでしょ。はい、コントノートにこのネタが書いてある。はい、書いてます。はい。これはどれぐらい練習してあんだけ噛まずにやれるように。いやいや、でもこれまずネタはどちらから書く。ラーさんが書く時もあれば母さんが書いてる時もある。ああ、もうケースバイケース。はいですね。さっきのは母さんが書いた、はい、あね、はい、で練習っていうのはもう今と同じこの雰囲気というかこの感覚。そうです。2人 で、2人でネタ書いてきたよ、はい、あとやろっかって机座っていろいろね調整して、はい、これはこうがいいんじゃないか、あれはあがいいんじゃないかって直しながら、はい、最後じゃあできたやつをやってみようかって言って、これぐらいのさっきのコントぐらいだとどれぐらい練習するとたまんない。でもあれなんですよね、いつものコントは見てできないじゃないですか、はい、
でもラジオだと、はい、こう見ながらできるっていう、はいはい、大きな違いがありまして、はいはい、普段の見ないコントだと、はい、やるときは本当に100回ぐらい100回ぐらい、ね、そうですね。それは1回しかやらないコントでも、そうです、今日限りの一発のコントでも、はい、100回ぐらい練習します、できるまでやる、はい、やります。おあ、緊張するんですよ、いまだに。あまあね、まあ、意外とラーさん平気なんですけど、ラーさん緊張しいなって、しいなって、もう本番前ずっとくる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 、いろんなとこくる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 回って、後輩のお尻全然叩きながら落ち着いてで、出る直前になったら、私が出る時になったら教えてね、出る時になったら教えてね、いや分かるでしょ音でって、もういつ出るかも分からなくなっちゃって、ぐわーって、で私出る時背中押してるって言って昨日言ってました。それ逆に緊張しても出てお客さんの顔見たら急に弾けるとか、そういうのないって言うじゃないですか、はい、でも私はあの最後帰ってくるまでずっと吐きそうです、うん、まあまあそうやってメラルコント作ってます。コントの番組になっちゃった、はい、じゃあ、うん、せっかくなので今日の番組が終わるまでにゴキブリとメタルでコントを作ってください。エンディングで披露します。はい、わお、やってみましょう。ヘッドバンガーズクラブ、ここでスーパーギターショップビッグボス名古屋からのお知らせです。ビッグボス名古屋ではギター各種を豊富に取り揃えています。初心者の方からプロ志向の方まで、名古屋大須赤門交差点東側、皆様のご来店お待ちしております。ヘッドバンガーズクラブ、FM1 深夜のヘビメタ専門番組ヘッドバンガーズクラブ、まだまだ引き続いて新譜紹介、お届けするのはブラインドガーディアン、ドイツが生んだ最強シンフォニックメタルバンド。記念すべき10作目となる今回のアルバム「ビヨンド・ザ・レッド・ミラー」はどうなってるんですかね。なんか俺もね、あんまり得意じゃないんだな、実はブラインドガーディアン。やっぱですか、いくらメタル好きとはいえ、全部のメタリカのメタルが好きだったから、まあ、無限ですもんね、うん、俺はどちらかというと、はい、ダーティーなメタルが好き。あのシンフォニックっていうのは綺麗でしょ。綺麗です、すごい、ほうほうほう、さっき聞いたらすごい綺麗です、うん、じゃなくて俺はダーティーな方が好き。ちょっとロックンロールっぽかったり、ふんふんふん、声がしゃがれてる人がいたり、男っぽい、その通り、その通り、なるほど、どちらかというと。なのでブラインドガーディアンは正直あまり知らない。ちょっと逆の感じなんですね、このメタルは。そう、なんかでもさっき聞いたらすごいファンタジーな感じで、まあそういうことですね、壮大な感じです。だからこういう音楽の方が一般の人には聞きやすいと思う。あ、すごい聞きやすかったです、うん、だから男っぽい方が聞きづらいというか、なんじゃこれって感じがすると思う、ね、でもいろんなメタルがあるんだなってすごい思う、ね、メタルでもね、やっぱりいろんな聞きやすいやつもあれば聞きにくいのもいろいろある、うん、ポップなやつもあったりね、物語っぽい曲、まあ、ブラインドガーディアンは、前もなんか、コンセプトアルバムみたいな、ね、出してたり、うん、非常に、まあ、ヨーロッパのバンドらしい、サウンドですね。あ、前作の続編、すげえ、すごい、なかなか凝ったことするバンドですね。映画みたいですね、なんか、そうですね、うん、まあそう、うん、あ、曲じゃなくてもうストーリーが前から続く、まあヨーロッパのバンドってそういうことをやってるバンド結構いるんで、ね、人気ですね、うん、なんかアルバム全部通して1個のストーリーになってる。はあ、かっこいい、しますね、うん、すごい、まあブラインドガーディアンよく知らないですけど、そういうことが得意なバンドそういうことで有名なバンド、まあまあまあ、まあ、みたいですね。はい、はい、それでは聞いてもらいましょう、俺も勉強します、ブラインドガーディアン、トワイライト・オブ・ザ・コス。
ディアンでトワイライトオブザゴッズでした、はい、さあヘッドバンガーズクラブお知らせを挟んで会議をします。ヘッドバンガーズクラブ株式会社ユーリムズはお客様の幅広いニーズにお応えするため他社にはない真の意味での危機管理安全対策を構築します。常に最良の方向性最新のスタイル最大の安心を提供していく警備会社、それが株式会社ユーリムズです。以上ユーリムズからのお知らせでした。ヘッドバンガーズクラブ、ヘッドバンガーズクラブオリジナルソング作ろうぜ会議、イエーイ、会議ですね。さあ 今ふと思ったんだけど、はい、このジングルのヘッドバンガーズクラブみたいなどっかでバーンとブレイクしてヘッドバンガーズクラブみたいなみんなで歌えば、あ、かっこいいかも。あ、なるほど。歌うというかシャウトみたいなすればいいですね。絶対みんな歌うよね。サビの前に入れて、うん、どっかね、そっからサビ行くとか。なるほど、いいですよね。それいいかもね。それいいかも。あ、いいですね。あ、かなりちょっとこう具体的なイメージができたんじゃない。出てきましたよ。本当だ、うん、みんなでね、先週から引き続いてオリジナルソングを考えてますが、はい、いいですよ。その入れる部分ちょっと決まってきましたね。まあそうやって具体的にちょっとずつ考えていかないと、はい、やっぱなかなか厳しい。そうですよね、うん、絶対に漠然とこういう曲だけ作りたいって言ってもできないもんね。やらないですね、うん、絶対に。じゃあ前回は、どんな感じのことを決めましたっけ。まあギターリフをしっかり作ろう。あ、そうですね、うん、だからギターリフを作れる人に頼んでもいいし、うん、みんなからもらっていいし、うん、で、楽器を弾きたい方はデータとして送ってもらうっていうことと、そうだ、ピアノ最初の前奏イントロにピアノ、ピアノを弾かせてほしいです、うん、だからイントロにピアノがあるからね、はい、ラーさんの、イントロで早い曲、はい、そして、まあ、2人が歌う、そして、まあ、声のパートを ね役割気味みたいなのもうまいこと、まあでもなんとなく彩香が高い声で、そうですね、ラーさんが、はい、デスボイスちゃんと、はいみたいなふわっという感じですけどね、うん、歌詞に番組みたいなと FMI1 まあできたらみんなの名前も入れてもいい。あ、そうだよね、うん、時間も入れましょう、時間も入れましょう、話しましたね、はい、全部入れてさあというところまで行きましたけど、でも逆にここまで来たら、はい、もうだいぶ絞れてるんで、そうですよ ね結構、うん、長めの曲にします、短めの、まあ、メタルって基本的には長いギターソロ、うん、そうギターソロがあるとどうしても長くなっちゃう。でも俺プロデューサーに言われたことあるけど、はい、人間の集中力っていうのは、はい、まあ3分ぐらいしか持たないと。なるほど。でヒット曲っていうのは、はい、まあ、だから3分ぐらいで作られてる。へえ。だから極力短くしろとプロデューサーに言われて、前奏やら何やらカットされたことがかつてある。でもメタルっていうのは、はい、そういうとこでだんだん短くしていくと、はい、ちょっと物足りないんだね。やっぱ様式美みたいになって、だからそうならないようにするのか、あえてそうですね、もう長くてもメタルの様式を、でもイントロにピアノがある時点で長くなりそうですよね、うん、もうその手で何十秒か使いそうですよね、絶対に、うん、ですよね。だから長くなってもいいから、うん、ショートバージョンも作る。ああ、そうですね、うん、ちゃんとしたそのキャッチコピーとなる部分も作りつつ、はい、全部やりたいことやって、はい、1曲ショートバージョンも作る、まあ、ね、やってみて、はい、で長かったね、短かったねって後でいい、はい、ってそして今の時代はあの曲バンド作ってもここだけカットしましょうってカットしてつなげたらいくらでもできるので、そうですよね、まあ、何も考えずに作ってその後アレンジまたで、それで、うん、なるほど、っていうのも多いそういう感じでいきましょうか、はい、長さの部分に関してはね、はい、うん、でも歌詞とかその辺はどうしますか ね、まあ、通常メタルのバンドの場合は、はい、ギターリフできてある程度曲ができて、はい、そこにメロディーをボーカリストが乗せ、まあ、必ずしもボーカリストとは限らないけど、はいはい、誰かが乗せメロディー乗せたのと同時か後かに歌詞が作りたい。じゃあ曲先だ、曲先、普通はそうですね。あ、まあ、じゃあ曲先なので、そうなるとイメージとか必然的にメンバーが決まらないと先、そうですよ、ね、曲ができない。あ、なるほど。ギターリストベーシストが決まらないと、うん、曲は、あの、曲の完成は難しい。でもなんか前回はふわっと、まあ、やるかやらんかわからん感じで募集しますって言ってだったけど、うんうん、もうこれガチでやる、正式に、ただ正式募集すれば、ね、はい、多分ね来てくれるって信じたい、信じたいですね。そうね、うん、じゃあ正式に募集しましょう。じゃあギタリストの人は、はい、ギターリフを作って、お、それでもオーディションということにしますか。はい、ギタリストはギターリフを作って、うん、弾いて、録音して送ってください。データで、はい、データで送ってください、ね、はい、まあ、ベーシストも
もし作れるならベースにフレーズを何らかの、まあ、ベースラインですね、ベースリフというかベースラインみたいな、はいはい、まあ、メタルの場合は E のキーが多いので E のキーで作ってもらうと、そうなんだ、まあ、E という分かりやすいキーなので、メタルを作ってきてもらうと、もしコーラスなり何なりで参加したいという人は、誰の歌でもいいです、カラオケでも何でもいいですけども、これだけ歌えると、これだけ歌えるというのを録音して来てください。ドラムの人はもちろんドラムスタジオで、ね、ドラムの人は挑戦状ですね。いや、まあ、自分の得意な技を速い曲だったら速い曲で送ってきてください。お願いします。もちろんキーボードで参加した人もいたらキーボードで、はい、参加してもいいですよ。まあ、ラーさんはピアノなので、ピアノ弾きます、まあ、中でキーボードが入ってる曲っていうのも可能性はあり、はい、なるほど、はい、じゃあキーボードも募集、はい、はい、じゃあお願いします。お願いします。そしてプロデューサーをやりたい人も、もしいたらいいですか。いいですよ、私がまとめます。お、総合演出家、もしいたら。なるほど、それ一番多いんじゃないかな。いや、俺がメタルの理想形を知ってるから俺がまとめますって言ったら、あ、なるほど、テキパキ、はい、バシバシしてくれる、はい、普段リスナーの人の方が逆にメタルのツボを知ってるかもしれない。あ、なるほどね、うん、かもしれない。メタルのツボ僕知ってますから、うん、僕がまとめます。なるほど、いたらそれでもいいでしょ。勇者だ、はい、どしどし、はい、お願いします。お待ちお願いします、はい、では曲の方いきましょうか。それでは聴いてください、アニマルアズリーダーってこつけろ。ギターが2人、1人がバリトンギターと普通のギターかなとドラムだけらしいですね。初めて聞きましたけどかっこいいです。こういうメタルバンドもあるというプログレメタルというのね、うん、ちょっと聞いてもらいましたよ、はい、すごくかっこよかったですよ。びっくりしました。こんな、ね、こんなのがあるかなと思って。なんかね、コントコントえ、ゴキブリコントは動揺が半端ないじゃん。もうあれ、そんなこと言ってましたっけ。番組の最初ので決めたでしょ。もうコンビになっちゃったよ、僕が、はい、じゃあお願いします、はい、よし、あの正月にさ、おせち残ったからさ、おせち食べようぜ。おせち食べよう、いただきます。何食べようかな。あ、黒豆そうだし、黒豆そうだし、あ、私あの黒豆好きだから黒豆食べよう。いただきます、いただきます。なんかこの黒豆、なんかビヨーンってやる時、あー、ゴキブリだった。うわー、うん、ゴキブリ、ゴキブリ、どうもありがとうございました。もうおせちの段階で黒豆っていうのは想像できるところが、もうこれが、まあ、またあの、またね、また無茶振りしてください。はい、これ期待、まあ、じゃあ次回またリベンジでね、次回またラジオ中に考えます。はい、ぜひお願いします。はい、では番組もあっという間にエンディングです。それでは、メッセージリクエストを受け付けています。メタルアットマーク FMA.CO.JP、 メタルアットマーク FMA.CO.JP までぜひ送ってください。音楽のデータもこちらまで送ってください。それではラスト1曲、今夜の単下版お願いします。はい、今夜の単下版は、去年出たアルバムですけども、最近あの自分は、入手しました、元トラブルっていうバンドのシンガーがやってます、ザ・スカルっていうバンドの Till the Sun Turns Bad、 聴いてください。ここまでのお相手はアウトレジの単下シンヤと、番組アシスタントメラルの母さんこと綾香とラーさんことアーサーでした。とびっきりの激アツプンプンメタルな週末を、また来週。ここでいきなりリベンジタイム、ありがとうございます。もうワンコント最後にお願いしますということで、さあもうファッとやります。
わあ、ゴキブリ出た。いやもうゴキブリ嫌い。もう殺す殺す。ああもう殺せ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 。ああやめてやめてね、ゴキブリ殺さないで。え、なんで？ゴキブリはさ茶色くてさ、あのブローチとかにもなるしさ、あのカラーコンタクトの代わりとかにもなるしさ、すごい美味しそうで可愛いから殺さないで。どうもこんなこと言って逃げられた。どうもありがとうございました。帰った。誰か帰った。みんな帰った。Drivers Campaign 2015 Do Safety Do Safety First Stage 個人、ファミリー、グループエントリー受付中。100日間無事故無違反コンテスト達成した方の中から抽選でクオカード1万円分などプレゼント。エントリーは今すぐ FMI ウェブサイトの Do Safety ページまで。みんなで Do Safety の輪を広げよう。認知症は85歳以上の4人に1人がかかると言われています。誰でもなる可能性がある、とても身近な病気だからこそ、お互い様の精神で助け合うことが大切です。みんなで見守る、地域で支える、認知症サポーターキャラバン。 AC ジャパンはこの活動を支援しています。明日を始めましょう、三沢ホーム。2時です。